はい、前回の復習。うん。まあ、特になんもないけど。いや、でもまあ、ねなんか女の人出てきて、何やったっけエイダやったっけ。うん。なんかそんな感じの名前の人出てきて、見えそうで見えないもどかしい気分を残して帰ってったあの女性。まあ、どうでもいいけどね。うん。というわけで、次進むルートとしては、こう進んで、なんやろうな、こっち側の多分なんかがあるんだよ。こう、まあ進めばわかるわ。進めばわかる。うん、行けばわかるさ。わからない子だ。ほらよく言うやん、百聞は一見にしかず。まさにこのことだよ。うん。俺今すっごいなんか知的キャラアピールしてるからね。知的アピールしてるからね今。うわ、うわ、え、またこの音。もう嫌や。うわ、引き返してな。引き返してな。あ、ハーブある。でもあのハーブおとりかもしれんで。あ、でも特になんもないな。うん。なんもなかったわ。あ、嬉しい。ショットガンの弾。なになになに調べる。極上のワインはデザートの後で。はい。なんかあんのこれ。ちょっとあまりにも音うるさかったからイヤホン取ったわ、俺。イヤホン取ったっていうか半分つけてる状態やわ、今。よし、ハーブいっぱいになってくな。てか、手榴弾安泊しすぎやろ。手榴弾もちょっと対応していきたいね。これ、ここにもある。パンよりチキンを。はい。パンよりチキンを。まあ、お肉美味しいもんね。なんやろ、ガルーダかな。あれもうない。これはあの、顔面にワカメついてますよ。ワカメついてますよ。でも、ハーブ以外なんもなさそうやな、これ。こっちは、ハンドガンの弾。イエ。チキンの後はデザートで。はーい。これは最後の晩餐では最後の品で全てが決まる。なるほど。何やったんやろ。なんかの、あれかな。なんかの謎を解くヒントなんかな、これは。え押す。押す。何やろ。なんか出てきた。もう押せんの。何やったんやろ。えこっちはええええええおお、いっぱいあんじゃん、都合。でもなんもないじゃん。割り損。これは開ける。なになに。ハーブや。いっぱいある。なにここ。でもなんか音楽止まったからすっごい怪しいんやけど。すっごい怪しい。やーりー。やーりー。しょぼく見えるな、あの金が。あの金がしょぼく見えるぜ。なんもない。あ、嬉しい。嬉しいよ。もっと玉。めっちゃハーブあるやん。めっちゃハーブあるやん。まあまあまあ。嬉しいけど、別に、出すなとは言ってないから。うん。出るんなら、いっぱい出せ。こっちにもあんじゃん。いっぱい。何このボーナスステージ。何これ。なんか、強い敵出てくるフラグ。まずい。危ねえ。よし。よし。危ねえ。とっさの判断力。よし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 。もう、
ここはこれなんもないわけないやろ。なんもない。スピネルとかいらんわ。以上ボーナスステージ。では、ここどこここどこどうやって来たん？こうやって来たんか。なるほど。で、こっちが入れんかったんやな。で、ここはどうせ壊れるやろ。ほら、壊れた。ういここか。いや、ここかって言われてもな。戻ってきたところでやん。どうするんやろ。とりあえず、セーブしよう。いや、絶対ここやって、ここ。ほら、絶対これやって。なんかあるんやって、これ。なんか、バーンって出てくるやん。で、チキンの後はデザートで。はい。で、ここに、極上のワインはデザートの後で。で、パンよりチキンを。だからこれは多分ご飯を食べる順番なんだろうね。で、これ押すじゃん。出てくるじゃん。ほら、狙えるけど、全く見えん。どういう順番で。多分ね、俺の予想ではこれを打つんだよ。その順番で。順番で打っていったら、あれが開くんじゃないんかなって。でも、ライフルで撃つのはもったいないんで、とりあえず、場所は覚えた。パンか。パン、撃って、チキン撃って、デザート撃って、ワイン。じゃないかなーって思ってるんですが、ほら言わんこっちゃない。ね言ったでしょ。セーブしたいよ。どうしよう。どうしよう。セーブしに戻ろう。今思ったけどさ、これ別にワインだけでよかったよね、打つの。ワインだけでよかったよね、これ。ワインしかなんか打った時エフェクト出なかったもん。絶対ワインだけでよかった。うわ、もう怪しい。こんなん罠でしかないやん。何これ。ちょっと、真ん中取るのやめるわ。うわ行ってないじゃないですか、そんなとこ。待て。待てって、状況の展開がすごすぎる。どうしろってんだい。やばいのおるもん。待てって。はぁバカじゃねえの。どうしろって言うんこれ。開ける。あかんやん。あかんやん。めっちゃついてきてないこいつ。やばい。助けていって。
て助けて助けてなんどうしたらいいん俺は。来る。いやじゃねえよ。いったあはんゆっくりゆっくり行こう。案外それともこれが罠やったんかもしれんな。それあ取れる。よし取れた。はいもう一回。あーもうバカーンほんまめちゃくちゃやよなこれ。やばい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 。おぶね。痛いなもうお前よ。とりあえず周りの敵をさ殺さんか。でこいつ歩いたらなんかいけるらしいから。あごめんおごったなごめんよ悪かった俺が悪かったんやえめっちゃ近いお前ら死ね。ごめんって悪かった痛いなお前よすんごいパンパンや救急スプレー使うしか見てないよなこれ。使ってちょっと状況を整理しよう。どこにおるやつはどこにおる。どこよしでおごったよな。見えてるよなこいつ絶対見えてるってあいつはおらんけど。うわいってお前その連撃はすごいわ。痛いんやってお前よ。お前それはすごいってなんてかまずこれ開けたら何が入ってんの。宝飾砂へい邪魔やなあれ。うわ悪かったってはあ勝てっこねえよ。勝てっこねえよこんな。振り回してる間に後ろに回って痛いです。ファ悪かった痛い。はい実験次これでやる。ちょっと多いしな。でこんぐらいまである程度ボックスが開いたからこいつでひるんだところをもう一回
よし、まだ生きてるか。でうわ、こいつ強い。来てる来てる来てる。痛い。やっぱ正面ダメか。やっぱその方法でひるませてショットガン撃ってっていうのを繰り返せば案外いけんじゃないかなっていう推理で、悪かったごめんよごめんってそう怒んなって、そう怒んなな。悪かったって。今チャンスじゃね。ほら倒さ。しかもあっさりと。意外と開いたし、あっさり開いたし、なんか終わってみればあっさりやったな。終わってみればな。こんなに苦戦してたん？逆に。いやでもアイテムは使いようやで、ほんま。使うとき使わなな。溜まっていくもん。うん。いや、今回で学んだよ。よし。なんか案外、あっさり終わりすぎて自分もちょっとびっくりしてるんやけども。まあ、つば飛んだ。こっちやね。こっちやけど、先にこっちも調べて、こっち行こう。こっちやな。ごめん、こっち違ったわ。どこ？ここや。なんかあんのちゃん。マグナムの弾。すげえ、なんかかっこいい。でも俺マグナム持ってないもんな。てか、マグナムってマグナム専用の弾とかあるんや。うわー。でも3発ってことはあれだよね。絶対威力高いってことだよね、これ。すごいな、マグナム。でも買わん気するけどな、マグナム。でも、今まで弾が出てこなくて、今出てくるってことは、結構強い武器で、ボスとかにも使えるんじゃないっていう弾な。ある。めっちゃある。どうしよう。上におるやろ、下に赤いのおるやろ、あそこにもおるやろ。どうしようか。ちょっと待って、こっち側の扉は開いてるんか？開いてない。やっぱ下行かなあかんな。どうしよう。手榴弾投げようにもなんかな、確実に当たるという保証もないもんな。バレた。やべ、バレた。バレたっぽい。飛び降りるんすか？
よいしょ。あ、ライフルの弾や。ラッキー。なんやろ、この優越感。あいつかわいそうやな。おい、お前降りてこんのかよって。お前降りてこんのかよ。ちゃん、おい、お前、降りろよって。かわいそう、なんか。まあ、かわいそうにさせてるの俺なんだけどね。ああ、もうもったいねえ。もったいねえことしたったよ。こっちやな。よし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 。よしよし。よいしょっと。ちょっと一つ、いや、いくらなんでもね、ボックスを開けるとはいえ、無駄なことはしたくないんだよ。無駄なことはな。一発、やったった。やったった。まあ仕方ないか。ハンドガンの弾も増えてきたし。そうそう、ハンドガンに移行するのも、なんもないわ。これは操作したらすっごいなんか嫌な予感するから、やめとこう。これを、またライフルの弾。なかったから超嬉しい。こいつやなぁ。一回ショットガンで、盾を吹っ飛ばしといて、ハンドガンで、頭をじっくり狙ってこう。ほら。で、これを操作したら多分開くんじゃない？なんか道できたよ。思ってたのと全然違う。まあいいや。とりあえず道できたし。うわほらよいしょ。よいしょそれ。うわ、もう最低。もう最低。うわ、なんか見たことない。強い。強い。なにこれ。近っ。痛い。もうお前らどっから来たんよ。メールも来たし。ちょっとさ、人多い時にさ、何新種出すのやめて、新種出すの。もう。もうショットガンの弾も、バカにならんねんからな。まだあるからいいけど。今さっき、ハンドガン使ってこうって約束したばっかやん。ほんまもう。やめてよ、ほんと。なんか落とした。よいしょっと。金やろ、どうせ。金のために降りるのもな、なんか尺やな。まあ現実やったらね、1400円もすっげえ大金なんやけど。まだおる？おらんよ。どこにおんの？こっちは相手？いや、こっちが正解ルートやから。おるやろ。うわ、もう最低。もうやだ。
どこかけるか、一回。あそこやろ。よいしょ。危ない。いったえなー、お前よ。痛いんやって、お前らさ。まったくもう。金しか落とさんのな、お前ら。えい。よし、オッケー。もうほんまもう遠距離型大っ嫌い。で、ここになんかいっぱいいろいろあるんだよね。手榴弾。あれすんごいの手に入れたよ。ちょっと待って。すんごいの手に入れたよ。やべ。どうしよう。どうしよう。すげえのある。やばいやばい。欲しい欲しい。超欲しい。超欲しいんやけど。超欲しいんやけど。こっから上がれん。回れってか。めんどくせえ。やばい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 。なんということでしょう。とりあえずこっちに金あった。金だけやろ。あんの。ロケットランチャーめっちゃ欲しい。でも、ボックスがですね、パンパンなんですよ。卵を使う、一回。卵使うべき？いや、わからん。寄せて、とりあえず縦長に、作れば入るから。ロケットランチャー今すぐ迎え入れるよ。うわあ、こっち。よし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 。武器や。珍しいものが手に入った。やばいのがある。やばいやばいやばい。ほとんど何でも入るケース。嬉しいよ。めっちゃ嬉しい。めっちゃ嬉しい。やべえ。ロケットランチャー入るじゃん。やったじゃん。やった入る。嬉しい。よっしゃ、もう最強。もう困ったら使おう。困ったら使うっていうのもやばいけど。よし。で、今回セーブして終わろう。そうしましょう。いや、でもロケットランチャー手に入るのこれ。すっごい戦力だよ。ポケモンでいうところの、なんや、これ一発撃ったら終わりっぽい。一発撃ったら終わりかな。んで、話戻るけど、ポケモンでいうところの、なんやろうな。パッと何も思い浮かばん。とりあえずセーブして、ロケットランチャーの威力を確かめてみよう。ここにセーブして。はい。
ちょっと威力を確かめてみよう。ごめんな。いや、もうちょっと離れてもいいんちゃうかな。この辺から。めっちゃ見てる。お前、それ、撃つのこっち、撃つのマジでっていう顔してるで、これ。撃つよ。ああ、なんということでしょう。しかも使い捨てなんロケットランチャーって。えあ、使い捨てロケットランチャーって使い捨てなんもうちょっと、なんか、送信してさ。まあいいわ。バイバイ。